山地さんに、はい、今度のリレー・フォー・ライフに、はい、参加をしてもらいたいっていう、はい、そういう呼びかけをしてもらいたいんですけど。はい、ですね、やっぱりリレー・フォー・ライフはがん患者が、そこに集まってみんなで絆を確かめ合うイベントです。なのでお一人でも多くの患者さん、それから患者さんを支えているご家族さん、それから、お知り合いの方でもですがに集まっていただいて、やっぱり今置かれているがん患者の現状とか、それからがんに対するいろんな知識とかをそのリレー・フォー・ライフの場で皆さんで共有できたらと思っていますので、一人でも多くの方に参加していただきたいと思っています。はい、ありがとう。11月3日、4日、はい、金曜日と土曜日ですね。はい、高知大学の医学部のグラウンドでありますね。はい、ぜひ多くの方に参加してもらいたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。